とかですね、シボレーカノン。死肉にもコルビアのコンベーターとしてフォードが60年発表したマスタングが、その中でポニーカーマーケットと呼ばれる新しい小型スポーティーカー市場を開拓してしまい、シボレーとして僕の市場に参入したら見えなかった背景からカマロン。クリーはツードーハードドッグとツードーコンバイシボレーの種類で、大変クリーンデザイン。エンジンはラインナップは直列6筒と V 型式と、グレードはハイパフォーマンスモデルの Z28 を拠点に、RS、フリースポーツやシボレーをお得意にするスーパースポーツが用意されている。今年、インディアンナポリガシャカマイレースの、ベースカーをオフテビューしたてのカマロコンバイシボレーが仕込めたので、そのレプリカはインディアンシボレーカー、パッケージオプションなら多数のオプションパッケージが得られ、67年ぐらいのみで三角窓を持つ。69年にサイトのプレイステージ、ステージオプションなど、多数のオプションパッケージが出てきた。67年ぐらいのみに三角窓を持つ。69年、エンサイドがプレスライン、ラインやフェンダーアーチなどボディーパネルの位置を変更。そして、暴力的なまでの425馬力のハイパワーエンジンが、高度下限のオプションで登場。これはレースを目的としたもので、69台製作されたことが記録されているが、見事に69年の ACCA トラックトランスアメリカンチャンピオンシップの 2.5 リッター以上のクラスを制覇した車ですね。でこれが1966年の4月から1969年の4月まで生産されていた、車です。このカマロもね、なかなか非常にいい、デザインで、ホットウィールの、まあ、車なんですが、この渋い、なんていうのかな、濃い青色というのが非常にいいなというふうに思います。で、ボンネットを開けるとこのようにかっこよくなっていて、エンジンもちゃんと再現されていて、裏もこうなっていて、なかなかね、非常にこれ気に入っている、やつで、そのね、青い炎のね、ところもなかなか気に入っていた、車の時代だなというところです。どうもありがとうございました。